歪んだ体制は変えねばならんのだよ。戦闘配備って戦いになるんですよ。まったくムカつくやつだぜ。なかなかの武装じゃないか。ほらかわしてみな。どんなかなりやられたようだ。まずいぜこりゃ。もう一つ。ほらかわしてみな。そんなもの。こんなやつが相手とはね。押してくれ。直撃。このままじゃおらんぞ。Yeah, yeah,